はい、橋本です。今回はギターをこれから始めるっていう方に向けた動画内容になってるんですが、ギターを練習するときに、タブ譜を使って練習するのか、それとも耳コピ、メコピを使って練習するのかっていうところについて今回は解説していこうと思います。この動画は、次回以降に投稿していくギターフレーズレクチャー動画に、つながっていきますので、ぜひ最後までご覧ください。ではまずギターを練習するのにタブ譜を使っていくのか、耳コピ、メコピをしていくのかっていうことについて話していきます。個人的に思うところがあるとすれば順番があるなと思いまして、初心者の方が始めやすい順番としては1タブ譜、2メコピ、3が耳コピの順番になる。でこの順番でやっていくとやりやすいのかなと思います。まずタブ譜を使った練習のメリットなんですけれど、音楽知識が特になくても本家の音楽を再現することができるっていうのがメリットです。逆にデメリットとすれば、本家の完全再現っていうのが難しくなってきます。完全コピーですね。本家の完全コピーをしたい場合は、できればギタリストのニュアンス、細かなところまでコピーしていきたいですよね。なので本家をよく聞き込んだ上でタブ譜を使っていただくのが一番いいと思います。また注意点が2つあるんですけれど、1つはタブ譜自体が間違ってる可能性があるっていうことです。販売されている楽譜だったり、ネットでアップされている楽譜っていうのは一部例外あるんですけれど、アーティスト以外の人がタブ譜を作っているので、そもそも間違えている可能性があるっていうことなんですね。2つ目は、自分が間違えて練習しているのに気がつきにくいっていうところです。なので原曲をしっかり聞いてタブ譜で練習しながら、なんかここタブ譜通り聞いてもなんか気持ち悪いなって思ったらちょっと要注意ですね。次の練習方法、耳コピについてです。これは YouTube などの、動画を見て弾いてる人の指板、ギターの指板だったりとか全体を見てみて、それをどこ押さえてるか、どう弾いてるのかを目で見て覚えるっていう練習方法です。これのメリットは、楽譜がない楽曲でも弾くことができるようになるっていうことです。ギターをそれなりに、タブ譜を使って練習していったりすると、いろいろ弾けるようになってくると思うんですよ。で、そうなってくると徐々に楽譜がない楽曲に出会うことがあると思います。そんな時にこの技が使えるわけですね。最近の動画っていうのはどれも高画質になっていて、さらに速度変更なんかもできるものも多くなってきてますんで、それを活用してコピーしていくっていうようなやり方になります。耳コピのデメリットは大きく分けると3つあります。1つ目、弾いている楽曲の動画がなかった場合にこの技は使えないです。動画がないんで当たり前ですよね。2つ目、和音だったりとか複雑なコードを押さえている場合、これは目で判断するのが難しくなってきます。メジャーなコードの形とかであれば楽にコピーはできるんですけど、ちょっと進んでいくと複雑なコードだったりとか、その人特有の押さえ方とかをしていたりすると、一体これどこを押さえてるんだろうっていう風になっちゃったりもするので、そこがちょっと難しいところですね。で3つ目は、アーティスト本人が弾いてるもの以外は間違ってる可能性があるってことです。これはタブ譜の時と一緒ですね。例えば YouTube とかに上がっている弾いてみた動画だと、第三者が耳コピだったりメコピだったりして、カバーしたものになるので、少なからず間違えてる可能性があるっていうことです。その曲の完全コピーを目指すのであれば、アーティスト本人が弾いてる動画を探しましょう。なかったら残念です。そして最後に耳コピですね。これは耳で音を聞いてコピーしていくっていうやり方ですね。メリットは何といっても楽譜がなくてもその曲をコピーすることができるようになるっていうことです。タブ譜を探す必要も、はてまたネットで動画を探す必要もありません。一番ある意味コストパフォーマンスに優れた方法ですね。でもう一つが、耳が鍛えられていくっていうのがメリットですね。音源を聞いた時にその人が大切にしているニュアンスまで聞き取ることができるようになります。詳細にコピーができるようになるってことですね。今まで好きで聴いていた音楽がまた違った視点で良さが見えてくるようになるっていうのが一番大きなメリットです。なので耳で聴いて練習するを応用していくと、アドリブでギターを弾いたりとか、そういったことができるようになります。唯一のデメリットとしては、習得までの時間がかなり長いっていうことです。1日2日では絶対に身につかないタイプの技術ではあるんですが、
音楽を今まで以上に楽しみたいって方はぜひともこれチャレンジしてみてください。僕も今それ頑張ってる最中です。てなわけでいかがだったでしょうか。ネットでよくタブ譜を使わないで耳コピをしてねみたいな、耳コピした方がいいよみたいなお話を聞くと思うんですけど、まあ確かに耳コピができるっていうのが一番すごいことで、一番自由度も高いですし、一番いいことだと思うんですが、耳コピはまあ習得までの時間が長いですし、まあ初心者の方はそんなことよりもまずはとりあえずフレーズ弾けるようになることの方が大事だと思うんですよね。てかむしろ弾きたいはずです。そっちの方がいいと思います。今はもういい時代なんで、タブ譜を使って動画でメコピをして、その後に余裕が出てきたら耳コピをしていくっていうのが一番いいんじゃないでしょうかね。てなわけで今回の動画はここまで。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。ではまた。